ースはかけますか？船が収まりましたらお召し上がりください。デミグラス。めっちゃ肉肉しい。おいしい。全部取る。ここから丸く丸くってわさびのいい香り。どんぐらい？
るっと。よくかき混ぜて。いただきます。全然辛くない。うん。辛い。だいぶ乗せたもんな。乗っけて食べるの美味しい。違う。紅生姜入ってる？美味しい。美味しそう。いただきます。一緒に食べた方がいいかな。なんかクリームみたいなバターの。